皆さんこんにちは。天守物語でおなじみの宮沢りえさん。宮沢りえが第二子妊娠を隠すと言われる真相や、夫森田剛のクズすぎる行動や、離婚間近の現在について紹介します。まずは宮沢りえさんの経歴とプロフィールから紹介します。宮沢りえは日本の女優であり、ファッションモデル、かつては歌手としても活動していました。東京都練馬区出身で、身長167cm、血液型は B 型です。モースに所属し、映画、舞台、テレビドラマに出演しています。日本人の母とオランダ人の父を持つハーフで、夫は元 V6 のメンバー、俳優の森田剛です。11歳でモデルデビューし、すぐに雑誌「週刊セブンティーン」の表紙モデルに、1987年 CM 三井のリハウスの初代リハウスガール白鳥玲子役で注目を集め、トップアイドルの一人となりました。同じ時期に活躍していた後藤久美子とは良きライバル関係にあり、共演歴もあります。10代の頃、16歳でふんどしカレンダー、18歳でヘアヌード写真集、サンタ FE などで話題を呼びました。しかし婚約や解消、拒食症の噂などでマスコミからのバッシングを受け、一時は活動休止を余儀なくされ、アメリカサンディエゴに移住しました。その後活動を再開し、2002年の「黄昏聖米」で本格的な演技を披露。以降女優としての評価を高め、岡本太郎の詩を朗読するなど多彩な活動を行っています。柔らかなウィスパーボイスの持ち主で、ナレーション業にも定評があります。宮沢りえさんと元 V6 メンバーの森田剛さんは、2016年に舞台「ビニールの城」での共演をきっかけに恋に落ちました。この舞台は名演出家で映画監督の稲川幸雄さんの遺作であり、二人にとって特別な意味を持つ作品となりました。稽古中から互いに熱心に取り組んでいた二人は、周囲の人々に恋の予感を感じさせる存在でした。舞台が無事に終了した後、舞台袖で肩を抱き合いながら涙を流す姿が目撃され、2ヶ月の濃密な時間を経て二人の関係は深まりました。森田さんは、宮沢さんには似ているところもあるが、持っていない部分もたくさんある、舞台を通じて互いを知り惹かれる部分が多かったとコメントし、互いの魅力を語りました。2016年10月、週刊誌によって代官山でのデートが報じられ、二人の熱愛が公に、以降沖縄旅行や箱根の温泉旅行など堂々としたデートが続き、二人の関係は明らかになりました。約1年半の交際を経て、宮沢さんと森田さんは結婚を果たしました。宮沢さんにとっては2度目の結婚ですが、過去の経験から結婚に対して慎重だったようです。前の夫との間に娘さんがいる宮沢さんは、森田さんとの結婚に戸惑いを感じていました。しかし宮沢さんは森田さんに娘を紹介し、3人での時間を大切にする努力をしました。森田さんも積極的に娘とコミュニケーションを取り、距離を縮めていきました。ある日、娘が森田さんをパパと呼ぶようになったことが、宮沢さんの結婚への決意を後押ししたと言われています。こうして2人は心の絆を深めながら、新たな家族の形を築くことができました。結婚後、森田さんと宮沢さんは、いずれは2人の子供が欲しいと語り合い、宮沢さんは妊活に励むことにしました。しかしなかなか子供に恵まれず、次第に心が疲弊していく宮沢さんに対し、森田さんは優しい言葉をかけました。無理しなくていいよ、頑張らなくていいから、一緒にいられれば十分といった森田さんの言葉は、宮沢さんにとって大きな知恵となりました。これにより宮沢さんは妊活から解放され、仕事に力を入れることができるようになりました。なお宮沢さんには前の夫との間に娘アロハちゃんがいますが、隠し子に関する噂も浮上しました。しかしこれらは全て根拠のないものであり、実際には宮沢さんが仕事を控えていた時期だったために誤解が生じたようです。結婚5年目を迎えた2人は、今も変わらず愛情に満ちた日々を過ごしています。特に印象的なのは、2023年4月6日の宮沢さんの50歳の誕生日に2人でデートを楽しんでいたことです。この時間はアロハちゃんがプレゼントしてくれた
特別なものだと言われています。2人が自宅ではパジャマをペアルックにしているという噂もあり、日常生活でも仲の良さがうかがえます。舞台終了後の楽屋ではお疲れと自然にハグを交わす2人の姿が目撃されています。森田さんは照れ屋ですが、仕事仲間には頼りにされている存在であり、宮沢さんには甘えているようです。出会ってから約7年間、2人の愛情はむしろ深まっているとのこと。しかし実は森田剛さんにはあまり知られていない過去があります。2000年、森田さんはレプ騒動を起こしていました。2000年3月16日、森田さんは強制わいせつで刑事告訴されたのです。告訴した相手は木崎京子という人物で、グラビアを披露するセクシータレントでした。彼女の所属事務所の社長は当時の取材でこのように語っています。日が森田くんから誘いの電話があり、ホテルに友達を連れて出向いたところ、友達だけが森田くんに部屋から追い出されたが、暴力を受けたんです。そしてその後も彼女は森田さんから脅され、計3回暴行されたとのこと。この話を受けた社長はジャニーズ事務所に乗り込んで話し合いをしたそうですが、話は平行線をたどり刑事告訴に至ったのです。しかしこの主張に対しジャニーズの代理人はこう反論しました。彼がしているホテルの部屋で友人たちと3回会ったことは事実ですが、トランプなどをして騒いだだけだと聞いています。また当時の週刊誌には彼女の事務所関係者が話し合いの際にメリー北川氏を蹴飛ばして怪我をさせたため、ジャニーズ側も脅迫傷害罪で刑事告訴を検討していることが報じられています。しかしこの騒動は結局うやむやに終わってしまいました。一見すると両者がもみ消したのではとも思えますが、どうやら真相は違うようです。そもそも当初から女性側の主張には不可解な点が多くありました。まず彼女の主張によると、一度目に脅されてわいせつ行為を受け、その後も森田さんのいる部屋に呼ばれて同様の行為を受けたと語っています。いくら脅されたとはいえ、わざわざ森田さんがいる部屋に出向いてわいせつ行為を受けに行くことは考えにくいですよね。そして当時森田さんはコンサートで怪我をしたためコルセットをしていたそうです。果たしてこのような状態で無理やり女性を襲うことは可能だったのかという疑問も残りました。このように不可解な部分が多かったため、森田さんは結局証拠不十分で不起訴処分となりました。そして極めつけは木崎京子さんがその後週刊誌でレプは強制だったと語ったことです。これにより彼女の売名行為による嘘が判明し、森田さんの無実が証明されたのです。この事件は森田さんにとって大きな試練だったでしょう。しかし彼はこの困難を乗り越え、その後も V6 のメンバーとして、そして俳優として活躍を続けました。現在は宮沢りえさんと共に設立した会社に所属し、俳優として活動を続けています。最近ではバラエティ番組への出演も増えていますが、その態度が物議を醸すこともあるようです。2023年9月7日放送のメドラ金地下&しんのすけのグルメドライブでは、俺食べない、ちょっとタバコ吸ってきていいなど自由すぎる発言が批判を浴びました。また9月16日放送の帰れマンデーでもロケ開始時のテンションの低さが指摘されています。こうした態度に対し、良くも悪くもマイペースと表現される森田さんですが、テレビ局関係者からはフォロー役不在を理由に嘆く声も上がっているようです。森田さんの自由すぎる振る舞いは実は以前からのことだったといいます。テレビ局関係者は、昔から人見知りな性格もあって自分から会話を広げたり番組を盛り上げるのは苦手な印象ですと語っています。 V6 時代は井ノ原快彦さんが森田さんの自由な言動をうまく笑いに変え、空気が悪くならないようにしていたそうです。しかし最近の番組ではフォロー役がおらず、森田さんの態度が目立ってしまっているようです。またメドラでは、家事は何もできないししないと発言したことも批判を呼びました。これに対し宮沢さんが家事をしていないのではないかと推測する声も上がっています。夫を甘やかしすぎではといった批判も出ているようです。このような状況の中、宮沢さんが夫婦円満をアピールしたことで作為的なものを感じた人も多かったようです。しかし
宮沢さん自身は森田さんとの結婚生活をとても幸せに感じているようです。宮沢さんは森田さんと結婚してより綺麗に磨きがかかったように見えると言われています。今が一番幸せそうで表情も明るく、森田さんと結婚して結果的に良かったと思われているようです。宮沢さんと森田さんの結婚生活は世間の目には様々に映るようですが、二人自身は互いを深く理解し支え合っているように見えます。森田さんの言動が時に物議を醸すこともありますが、それも含めて宮沢さんは彼の個性として受け入れているのかもしれません。最後までご視聴いただきありがとうございました。何かございましたらコメントください。よかったら高評価とチャンネル登録もよろしくお願いします。ではまた次回でお会いしましょう。